実は、アロさんの音楽事務所から声かかりました。まあ、OK、行きましょう。早速やるか。な。ちょっと、報告いいですか？嬉しい報告なんです。何？実は、アロさんの音楽事務所から声かかりました。まあ、声かかって言うても、歌唱依頼みたいな感じで、これ歌ってくださいっていうやつが来たんですよ。そう、ショーを聞いてくださったらしくて、僕の。やばいっす。いやー、めっちゃ嬉しいっす。そう、やったー。で、まあ、今、非公開の曲があって、それをまあ、僕だけじゃないんですけど、こう何人かにまあ DM 送っていって、で、ショー、まあ、再生数取れてる人とか、上手い人に、ちょっと送っていってるんですっていう話になって、で、ちょっとこれを歌ってくれませんかっていうことで、送ってもらったんですよ。で、ちょっと曲をとか、ちょっと、その一連のやつを送っても今大丈夫ですか？もちろんもちろんいいよ、もちろん。それいつ？おとといっすね。じゃあレッスンの後。そうです、そうです。いいね。いいじゃん。ちょっとマジ。いや、これでもう一気に、ちょっと、モチベ上がりました。上がるね。お、すごいすごい。え？何これすごいね。なるほど。で、このリンクにあるやつが、まあ、資料一式、まあ、こういうふうに歌ってくださいとか、で、あと、まあ、歌が載ってます。で、これ、もともと、まあ、デモ音源があって、海くんが歌ったんですよ。海くんと、あと、心源人さんっていう、今、めちゃめちゃ有名な人がおって、その2人で、まあ、歌ってて、で、この、まあ、結構曲も難しくて、まあ、それを歌ってほしいみたいな感じですね。いいね。めっちゃいいじゃん。はい。それ、で、そちょっ、れ、重点的にやっていこうか、それ。そうですね。それを重点的にまあやっていきたいんですけど、まだちょっと曲覚えてないっていうのと、あとは、コラボが決まったみたいな話したじゃないですか。言ってたね。その、コラボの曲、もうちょっとやらないといけなくて、やろうよ。で、そのコラボの曲もちょっと、まあ、同時並行って言ったらあれですけど、この、まあ、Ado さんの事務所が送ってきた曲が覚えられるまでちゃんと、まあ、ちょっとそのコラボの曲を歌って、で、まあ、レッスンとかで歌えるぐらい覚えられるようになったら、もうそっち重点的にやっていこうかなと思ってるんで。OK。いいね。OK。いいじゃん。いや、嬉しいです、本当。素晴らしいね。いや、本当もうびっくりしましたもん、最初。まあ、声かかるでしょ。そのうち。まあまあまあ、嬉しいですね。もう夢みたいですもん。でもなんかそれにあぐらかかないでちゃんとやっていってほしいけどね。その恐怖心はあるよ。なんかもういいんじゃん、僕みたいになって、俺にじゃん。ああ、そうですね。まだ事務所に在籍できたわけでもないんで、そこはもう大まあ丈夫でね。す。まあ、なんか僕の狙いとしては、今回、その、多分向こうも新規事業として、新しく作り上げたんですよ。で、まあ、その手伝いみたいな感じで、まあ、今回、まあ、依頼されてるんで、で、なんか向こうから、なんか仕事をもらえるように、みたいな、ちょっと先考えてるんで。でも声かかるってことが大事やから。まあ、そうですね。大きい一歩ですね、とりあえずは。ね。はい。OK。いいじゃない。嬉しいね、それ。嬉しいですよ、もう本当に。いね。やったね。や、びっくりです。まあ、でも上手くなってるからな。もう本当に、もうセンスのおかげです。今言わせた。今言わせたいわ。やいやいや、言わせてないです、言わせてないです。いいね。モチベーション上がるね。や、上がります。めちゃめちゃ今上がってます。でもなんか雰囲気も、なんかいいもん。なんかいいエネルギー出てる感じするわ。
いや、やる気はめっちゃ出てます。ああ、オッケーオッケー。おっしゃ、じゃあ、早速。